使いません。お菓子代は使わない。まあポルシェの白ワイン塗っても面白いです。塗った瞬間白いんだけど、はい、乾いていたらむっちゃ青くなっていく。ポルシェの白ってすごい青が入ってるんですよ、はい、なので意外と普通の BM の白とかと横並べるとすぐ分かります。あ、青いな。ここの911っていう形、この古いポルシェを僕結構何台もやってますから、はい、マスキングも僕なりに考えた特殊なマスキング方法、今からクリアを塗っていきたいと思います。はい、クリア塗っていきます。でいつも通りハイソリッドクリア、はい、ハイパフォーマンスの方でいきます。PIC チャンネル、カメラマン交代です。いつも言ってるハイソリッドなんで、部長が言ってたかな、キワは先に剥がした方がいいよねっていうのがこういうこと。できればすぐにキワを剥がします。そうするとまあ段差がつきにくいのと同じ。このまま置いてるとこれも固まっちゃってビリビリといったりとか余計な段差がついたりする可能性があるので、それを最初に防いでおきましょうよ。はい、久しぶりに見ましたね、塗ってるとこ。誰でもできるやろ。いや、できるわけないじゃないですか。小学生でもできる。言うのは簡単ですけどね。はい、今度は部長戻ってきたんで。はい、すみません、はい、お願いします。はい、ありがとう、カメラマン。肌がすごい綺麗ですね。綺麗やろ。はい、何が分からない、分からない。はい、カット見えなくて、そうです。で、これちょっとね、今面白いなと思って、今の会話。例えばね、UK が、UK って板金じゃないですか。はい。板金やのに、塗装の幅を見れるんです、あいつ。はい。で、なんでかっていうと、これね、結構意外とね、板金塗装屋さんあるあるなんですけど、はい。塗装屋さんの方も板金の仕事を理解してる。はい。塗装屋さんの方も板金の仕事を理解してる。はい。今の会話が全てに出てるんですよね。つまり何が言いたいかっていうと、一つの作業、一つの車、はい。一つの仕事ですね。はい。に対して、板金っていうスタッフと塗装っていうスタッフと、うん、あるいは営業、はい、洗車掃除する人、はい、いろんな人が携わるんですが、何をしようとしているかを理解することが大事なんです。やっぱり UK は板金だから板金のことしか分かりませんじゃダメなんですよ、うん、やっぱ塗装をパッと見て、あ、これと磨き少なくていけそうですねっていうのは塗装の表面を見て言ってるってことなんで、つまり誰が見てもチェック体制が整ってる、うん、でそれぞれが各々意識を持って携わった仕事に対して同じところのゴールを見てる。これ結構意外と大事なんです。ですね。大事というか当たり前やけど、当たり前なんですよね。当たり前のことなんですけどね。うん。うん、洗車担当する人もどこを塗装したかとか磨いたかっていう理解して、うん、洗車するのとでは全然違いますもんね。やっぱりお客さんに出す時の状態。で、まあ、なぜこういうことを言うかっていうと、ちょっとごめんなさいというか話それるんですが、ちょっと前の BIC もそうだったんですよ。そういう時期あったんですね、はい、意外と職人さんたちがあっち向いてこい、あさってしあさって再来週ぐらいの方向を向いちゃってるんで話にならないと。やっぱり自分の仕事の責任を持って、うん、自分がやったことだけをやる、今日はしに来たではなくて、
一つのお客さんの車を預からしてもらってる、そしてお客さんの笑顔を見たい、うん、でそれに対する対価が僕たちの給料につながってるんだっていうこの意識のなさっていうのに振り回されてた時期があるんですよね、実は。あれ、なかったっけ。あるそんな時期。チームプレーなんだけどね、どうしても私のお仕事じゃない、僕の仕事じゃないっていうね。そう、お前が塗って何も悪いねお前らが見て OK 出して納車したんだから俺関係ねえだろなんて人がいるんですよ、実際に。だそういう人に車を預けるのは非常に危険です、非常に危険。なぜなら責任感がないんで、自分は塗装だけしときゃいいとかね、自分は板金だけしときゃいいみたいな、そういう人って意外と人のせいにするタイプが多いんで、本当にね、自分の車がいいものができなかった時に、まあできないんだけど、実際そういう時って、はい、できないでお客さんは元に帰っていた時に、はい、フレームで渡しても そういう人たちがいる会社にはもうどうしようもないんですよ、うん、行く100回出しても一緒、1000回クレームで言っても一緒、クレームの場所が変わるだけ、むしろ車がどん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 汚くなっていくんで、うん、だから気をつけてください。やっぱりね、チームワークを持って、今の UK が言った一言じゃないですけど、板金の方も塗装屋さんの方も仲良く、まあ仲良くって言ったらおかしいですけど、なれ合いとかその仲良しクラブじゃないんで、ね、うん、やっぱり一つのことを向けて、一つの作業、お仕事に向けて一丸となって取り組んでいる会社、そういう会社がやっぱりやる資格があるんじゃないかなと僕は思いますね、はい、すいません。PIC チャンネル、はい、お疲れ様です。第37回オートサービスショー2023、6月の17日土曜日に部長と広報が行きますんで、部長に会いたい、広報に会いたい方はぜひ来てください。場所はアクサルタっていう塗料のメーカーのブースにいてます。時間は15時から16時、お待ちしてます。では行ってらっしゃい。で、なんか今うんちくうんちくじゃ言ってる間に多分可愛いやと思うんですよ。嘘、早いでしょ、さすがに。ほら、触れ魔法かっていうぐらい。うわ、早いな、やっぱこのクリア。でもまだベチャって触ったら指紋つくレベルですね。さすがに、さすがに考えてもらって。でも、うん、まあこういうレベル。ペチャペチャ。なので、うん、早速ね、これ剥がし、マスキングを剥がしていこうと思います。で、はい、なんでこれマスキングを今すぐ剥がしていくかっていうと、はい、ちゃんと理由があって、あ、いや、このまま置いとったらいいやんと。うん、そんな急ぐ必要なくねえかっていう人もいてると思うんですがね。うん、実はこっち側も塗ったばっかりなんですね、うん、見てるか、あの続きずっと1年通して見てるから、うん、知ってると思うんですけど、ここの塗ったばっかりも完全効果ではないんですよ、うん、なのでこのマスキングについた溶剤をこのままここにつけておくのも、これはこれで危険なんですよ、うん、いくら養生してても危ない、ね、溶剤が染み込んでベチャってくっつく可能性があるんで、うん、だからちょっとリスクを犯してるので、うん、こっちのボディの方を守るために剥がします、うん、気をつけてね、はい、ちょっと荒っぽいよ。で、これね、地味に気づいてもらえたら嬉しいんだけど、はい、地味にもマスキング分かるよ、このテープ、はい、ボディに貼ってないの、はい、これをね、紙にそこに貼っちゃダメ、うん、ダメ、これでテープ貼るんだけど、で、この下はもうダラーンと取って、はい、乾いてるんだけど、案外取った方がいいよな、うん、はい、はい、これで完成です。おお、綺麗だった、綺麗だった。この段差で、はい、ぼかしてるね。これが全貌ですね。すごい、ボディとバンパーを一緒に塗らなかった理由がこいつです。この、はい、まあ、これ何これなんてボール、モールか、ゴムのモール、ね、うん、これがビシッとバンパーとこの間に入ってるんですよ。隙間にみっちり入ってる、ね、そう、なんかエアロのモールみたいな、うん、TRD とかモデリスさん、うん、なぜこれにここに入ってるのかよくわかんないんだけど、うん、要はこのモールだけマスキングして塗ってもいいんだけど、うん、そうするとやっぱりいつもに僕が隅が出てくるんで、うん、上はもう仕方がない、どうしても仕方がなかったんでマスキングでいったけど、うん、下側は極力このモールと切り際作りたくないよねっていう理由で、うん、なのでこの上面、うん、ラッキーなことにバンパーがちょっと飛び出てるんですよ、うん、ちょっと上面があって、こののりしろみたいなのがあって、で、下に落とし込んでるような、うん、こういう形になって、だから僕はこの上面、はい、ステーランプの下のこの上面、上面って呼んでいいのか分からんけど、はい、ここは塗らなくていいんじゃないかなと思って、はい、だからこの角で切りました。はい、
で、そうすることで何が起こるかって、このモールの切り際がなくなる。うん。うん、っていう形ですね。やっぱりこういうなんか障害物みたいなところを一気に塗るっていうのは、ちょっと危険も高いんで、まあ塗装やってる人だったら分かってくれると思うんですが、ちょっとめんどくさいけど、2回に分ける方が、綺麗に仕上がるし、この後の作業が早い。そう、ね。結局、早いと思う。って感じですね。はい。はい。ミラノラン。おう。最後。OK。じゃあもうミラノ絵は、すいません。もう飛ばします。はい。パッとやっちゃいますんで。それで作業終わりですね。はい。はい。で最後、まあ、むくみつけてもらって磨きして、最後、締めの動画に移りたいと思います。はい。では、行ってきます。はい。今どういう状況かというと、ここ、塗り終わって、はい、この面、綺麗になってるでしょ。これだから下地みたいな感じなんですよ。塗ったところですね。うん、まあもう乾きるだけで、はい、めっちゃ綺麗でしょ。綺麗、うん。で、この青じにじんでるのは下地した時の、うん、あの液体がちょっとついてるっていうイメージですね。別にこれは問題ありません、うんうん。何か変色してるっていうわけではなくて、あつるつるだよ、塗装して1日2日ぐらい経ってるのかな。うん、あっていうかあれだね、下地やり始めてから3日4日ぐらい経ってるかな。うん、何も変わってない、変化なしなんで、うん、なんかもうこの時点でプクプクとかね。ひび割れとか、うん、なんかこう、つや引きみたいなのを起こしてたら、はい、おこれなんか中で起こるとかってなるんやけど、うん、全くなってません。はい。はい、仮にの値段だけど、10万円、はい、まあ、ちょっと安い金額になるけど、はい、10万円、あ、100万円にしようか、この金額。はい、100万円だったとしたら、3時間で100万円なのか、3日4日かけて100万円なのか、さあ、どっちがいいですかってなるでしょう。はい、そういう話なんです。ありがとうね。バイバイ。チャンネル登録もよろしくね。